だからなんかそこのなんか不安定なところを楽しめたらいいんだよね。え？無理だって。この不安定なとこ、わかる？うわ。わかる。これを見せる。ここが一番大事。ここがダンスだから。そこがダンスじゃない。そこのなんかその不安定なとこが。そうそうそう。大きな意味で、クラシックバレエからコンテンポラリーへの進化とか、クラシックバレエの中での進化っていうのは、そこなのよ。グレーゾーンを作ったってことよ。全部がはっきり、ある意味では、地球に対して直角であったものに対してさ、こういう状態を作っていたのが人間の美の進化じゃない。なかったじゃない。ないじゃない、古い人。古い人たちに、こんなんないじゃない。ない。全部。じゃあ、ね、それがだからバランシーっていうのはすごくほら、偉大っていうかな。偉大とされてるわけ。コンテンポラリーの領域においても、バランシーっていうものがそれを崩したっていう認識を持ってる人がいるんだな。だからバレエの世界においてやっぱりバランシーみたいなものを作る。今までチャイコフスキーから出るとか違うでしょ。ずれるでしょ。これあそこでボーンって開けたから、あっこういうものなんだから。でそれがなんでそうなったかっていうと、アメリカの僕やっぱり喜びだけど、不思議なのはあのエネルギーなんだね、きっと。何だろう、なんていうか、個室エネルギーというものに何でもあるっていう。だからバレエシーンがブロードウェイでびっくりしてたわけ。彼はロシアが、やっぱり、一番だと思ってたのに、なんでロシアみたいなトレーニングがない国で、こんなにうまく動く人がいるんだっていうのを見たわけ。だから、それがいつも言う、フレーダーステイ、ジーン・ケリーとか。いう人たちのミュージアム、黄金時代、見てごらんよ、パリのアメリカ人、アメリカ人、I'm singing in the rain, I'm singing、見てごらん、びっくりするから、バレエのトレーニングしてない人がこんなことやるんだっていうのは、すごいからさ、やってることが、今の時代に見てもすごいんだから、だからバランシーがそれ見たときの衝撃って想像する。わーって言ってたら、たぶん、ほんと、ハンバーがこんなことやるんだから、なんでこんなことをやって。でなんでこの B に気づかないか、ね、そういうことがあれしてたら びっくりした。 I still get jealous when they look at me。 あそこを見てた、うわーすげえと思った。バレエシーンがこれをバレエに使えないかと思ったんだと俺は思うよ。それでバレエに見えた、その要素、要するにこのグレードの、こういう瞬間の動きをバレエの中にこう入れてきたら、いきなりここら、現代になるからさ、今のものとして輝いてきたらわけだ。それなんだ。だからやっぱり美に気づくってこと。人が見えない。俺でよく言うときは、ブラドミア・ブリオフって言ってね、ロシアから亡命した写真家と、たまたま道に会ってさ、仲良くしてる。彼が面白い。うちに写真家だと写真あるけどさ、あのセントラルパークでね、木の枝がちょうどこうハートになってる。で、ツリーオブラブって。で、僕が何言ったかっていうと、撮るフォトグラファーっていうのは、みんな、なんかただ物を撮る、違うよ、フォトグラファーっていうのは、人の目が見えないものを撮る人だと言うんだよって僕は。この絵、みんなこの木の前に通ってるのに、みんなこの後気づかない、見えない。それをちゃんと見つけて写真にするのがフォトグラファーの仕事だから、同じようにだからアーティストの仕事は一つそういうのもあると思う。だからバランシーまだその時にバレエっていう頭に固まって、これがバレエだ、これぞバレエだって中にの人がさ、新しいバレエを見たわけ。まだそれは形になってない、ね。この前
当時の病院で、うん、彼の僕、木が目にある。なんでわざわざ海苔を内側に巻いたの初めて。なぜ海苔を外にしてたの、なぜうち食べないんですよみたいな。子供たちが嫌がって、色が黒だし、磯臭いでしょ。だけど子供たちだから体にいいものだから食べさせなかったんですよって考えて、だから隠したんですよ言ってるんですよ。そういうだからやっぱりメンタルで、それクリエイティブな人のメンタルなんでね。要するに目的があるからやる場合もあるけどさ、やるわけですよ。なんか人に見えてないものが見えるっていうかさ、そこじゃん。だからちょっとだけそれを意識してたらいろいろ感じる。今の火のこのここじゃないよっていうことから始まって、このみんなでやってもらったら結構がこうなんか全部がすごく安全圏っていうかさ、でもそうじゃなくてこのこう来てこうなってる瞬間なのよね。人が今の特に今の現代の人を見た時にはこれが美しいと思う。でなんでそういうことが起こるのって多分俺は思ったけど、俺たちが生きてる社会が250年前と違うのね。早いじゃない。昔はこれで十分だった。これで作る人は満足だったと思うわけ。だって全部遅いじゃない。電話もない、何にもない場所で夜になったら真っ暗になるような人が、なんか女の子たちが出てたーやっただけで満足だったのよ。わーきれーって、わかるでしょ。今はそれじゃ満足できない。目が対立しちゃうわけ。俺のアイデアがもっといかないと思うんだと思うよ。だって今の人たちも任天堂よ。あのゲームじゃない。あれに勝って舞台に来てやっぱ良かったなって言わせると思ったら、どう？分かる。かなりもうリスク性を取ってやらないと無理じゃん。だってもう目が向こうになれちゃってるからさ。本当止まってねえじゃんって思う全部。だからこんなんだったら別に本読んでても写真見てると同じやんみたいになるんだけど、ね、だから CD ゲームがあれ、まあ、だからあのタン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 ってものすごいやんなと思う。ああ、怖い！と思うぐらい CD ゲームがうわーって分かる人やっちゃって、伝統だから何かをやれるから私は拒否する。この方がもっと美しいからやりなさいって言われたらやる。だけどこれが伝統だからって言われたら私は拒否します。それをパリでやっちゃったっけ。分かりました。世界で一番で伝統を持っているので、あなたたちおかしいんじゃないって、こっちの方がエキサイティングじゃないって言ったわけだね。でもそれ正しい、正しいというかちゃんと一つの価値なんです。彼女のきちんと分かる、ちゃんと分かってるからね。今の舞踊はバレエが今の人たちのために変わっていかないと生き残っていけるわけない、ね、でいろんな国ではすごく分かるでしょ。で猿之助、これスーパー歌舞伎ね、中津流の歌舞伎、みんなそれ今の人たちのものになっていかなかったらもう生き残れないっていう危機感を感じている人が変えてるって、ね、だから伝承という意味をどう捉えるか。伝承っていうのは習ったものをそのまま、そのまま丸々全く同じに受け渡すことが伝承だと思っている人もいるけど、習ったことを自分というフィルターを通して、コーヒーみたいに自分というフィルターを通すというより習ったこととはちょっと自分というものが入ることと違った何かまた新しいものを加えて教える、それこそが伝承だとしている。全ての意味がある。だから保守と革新がそうです。人間が分かれる。だけど歴史というのは常に
壊してます。だからそういうことなんだよ、踊りも分かる。変わらないで全部、すべて同じなわけ。だからそういう目で見てたら、なんか分かると、ああ、停滞してるんだな、今とか、ね、あこっちはすごく動いてるんだとかさ。音楽だってそうでしょ、まあ、俺は音楽的な時間ないけどさ、バロック時代からさ、クラシック、ロマン。で、無調の時代と来るでしょ、ストラヴィンスキーの時代と来るでしょ、やっぱりちゃんとそこに進化が壊して、何をしてるのか壊してるわけ。そこで確立されたものを壊していくことによって、特にストラヴィンスキーの時代なんかになっちゃったらさ、もう逆に言うと変わるには壊すしかないの。もう全部がやりつつされちゃってるわけ。クラシックの音楽で全てのことがやりつつされてるから、もうあとは壊すしかない。で俺は思ったけど、その後にじゃあ何が生まれたかって言ったら、ミュージックビデオです。ね、だから今度は音楽だけじゃなくて、そこでビジュアルを入れることに、要するに多要素を入れないともう変革できないわけ。そこの中ではやりつつされてるから、そうするとやっぱ新しい要素を入れていくことによって、そこでまたケミカルリアクションというか、何かを。だからミュージックビデオというのはものすごい変化になってる。音楽にビジュアルをプラスしてる。はい、そうでどんどん動くわけ。だから自分が鏡でこういうふうにやってるときに、自分の体がそのアップトゥデイトなのかっていうことをちゃんと考えて踊ってなきゃいけない、ね、それでトラディショナルをやるときはちゃんとトラディショナルになってるんだっていうことも確認したいと思う。だからそういうことをちょっと忘れないですね。